おめでとうございますお,おめでとうございます<ん>どうしたのウミちゃんまにもいいでもさらさら起きないとい,いえもう私どうしてここに確かカウントダウンライブを終えてそれから <laughs> やっぱり覚えてなかったウミちゃんの後帰室に戻ったら 爆睡びっくりしたよマンいくら呼びかけても全然起きないんだもん <laughs> でもそれってすっごく疲れてたってことだよね私のためにありがとうねうみちゃんおかげで最高の舞台で思いっきり出し切れたよあれくらいお安いご用ですよただ終わってすぐに力尽きてしまったのが残念というか すごいですねでもこれで初詣に行ってるねもうすぐ朝ごはんの時間だから少し腹ごしらえしてからみんなと一緒に行こうよええもちろんみんなとあうみちゃん起きたんだねあけましておめでとう本当にぐっすり眠ってたねここまで運んでる間も目を覚まさなかったし。 寝言もよく喋ってたよね寝言何か変なことを言ってましたか私そんなわけないでしょぐっすり眠ってとてもかわいい寝顔だったわあんまりかわいいから何枚か撮らせてもらったけどねよかったえ寝ている顔を写真に撮ったんですか消してください今すぐにそれより朝食食べない せっかく私たちの分も準備してくれたんだしそうだねじゃあみんなでおせちをつつきながら昨日のライブの映像見よう録画したやつもらったからあその結局あのあとら焼きをあまり食べられなかったのでおせちと一緒にそれもいただいてよろしいでしょうか が終わった後、みんなでほのかちゃんの家にお邪魔したんだけどその時にとってもお腹が空いてたからどら焼きみんなで全部きれいにペラリと食べちゃったにゃぜ全部ですかほのかの部屋にあった段ボール箱すごい数がありましたよ3人やれば男女のちそして5人集まればつわのともか夢ともか 要するにその凛と花よと小鳥のぞみとニコがほぼ全部食べちゃったのよえエリチも結構な量食べてたやんそそれはライブが終わるまでそのあまり食事もできなかったからそれでそそんなライブが終わってからの楽しみだと思ってずっと食べずにいたのに。 にすぐ焼いてもららうから今度のは焼きたてだから失敗作よりずっとずっと美味しいよ <laughs> ほんとこの9人で集まると退屈しないわ新しい年もこんな風に楽しい出来事ばかりだといいわねそうやね今度はみんなでどこかに遠征するのも楽しいかも 自分の行きたいところを言ってるんじゃないわよこういう時はまずはマキに相談してから決めるのが礼儀でしょってうちの別荘を使うこと前提むしろそっちの方が失礼なんだけどえダメそっかやっぱマキでもあちこちに別荘があるわけじゃないもんね、うん、そ、それは 確か雪の降る所にあったような気がするけど今度パパに聞いてみるわねじゃあもしあるなら今度は雪国でみんなと合宿だけ、ね、いつの間に行き先が雪国で決定したのよ食材を無駄なく活